恋愛、結婚、やがて生活。雑に扱ったら死にます。突然ですが、皆さんは永遠の愛を信じますか？結婚式で誓うあの言葉、素敵ですよね。しかし人間は脳科学でも感情の賞味期限は長くて3年なんて言われています。愛は雑に扱ったら死ぬ。いいんです。それはいいんです。死んでもいいんです。愛には期限がある。永遠に続く愛。そんなのは幻想です。今回あなたは愛とは一時的な共鳴という事実と向き合います。愛は終わる。でも愛が生んだものは未来に渡せる。未来に渡せる？そう。あなたの愛の残し方は他の誰とも違うんです。AI インド先生術。あなたの愛をどう残すべきなのか自分で導き出せます。知っておいた方がいいです。愛が終わってもあなたの愛は残せます。それではアニメ本編をお楽しみください。その1、違和感。マイコくん、前回の予告の愛には期限があるって話を詳しく教えてくれよ。あれから気になって夜も眠れないんだ。先輩、もう別れてもいいですよ。はあ？いきなり何言ってんだよ。そもそも永遠に続く愛なんてのは幻想っす。自分か他人に対する迷惑な押し付けですから。うわ、そこまで言うか。でもって愛って続くから尊いんじゃないのかよ。そこが今回の落とし穴っす。とはよく愛が続くことと関係を続けることをごちゃ混ぜにするんすよ。それわかります。愛、感情と関係、生活は別物ってことですよね。その通りっす。愛は感情の熱量、関係は生活の設計。愛が冷めても関係は続けられるし、逆に愛があっても関係を続けられないこともある。今回は愛の期限をどう扱うかという話っす。その2、世間。でもさ、結婚式でも永遠の愛を誓いますって言うじゃん。あれを感情がずっと同じ温度で続くという意味で受け取ると破滅します。じゃあ、あそこで何を誓ってるんだよ。感情が変化しても関係を雑に扱わないという覚悟っす。ずっとドキドキしますなんて誓ったらほとんどの人が契約違反ですからね。うわー、雑に扱いませんで宣言させろよそれ。でも実際みんな昔は優しかったのにって相手を責めるじゃないですか。あれは愛が消えたんじゃなくて愛の役割が終わった可能性があるんす。愛の役割？はい、愛には始めるための愛、続けるための愛、終わらせるための愛があります。相手や自分を壊さないために離れる、それも愛の一種っす。その3、崩れる事実。期限があるって言われるとなんか冷たい感じがするな。先輩、食べ物の賞味期限と同じっす。期限があるからこそ今ちゃんと味わうという価値が出る。永遠じゃないからこそ扱い方に責任が生まれるんすよ。なるほどな。じゃあ愛って燃え続ける炎じゃないのか？違います。愛は燃料っす。何かを始めるための燃料。それを炎のまま保存しようとするから危ないんですよ。その4、構造。その燃料にはどういう流れがあるんだ？大きく3段階っす。第1段階は発火、第2段階は燃焼、第3段階は変換。変換？愛そのものは期限付きでも愛を別の形に変えれば残る。信頼、記憶、習慣、人生観。愛は保存するものではなく変換するものなんす。
その後、ジョーティッシュ見解その1。で、ここでインド占星術の D7 が出てくるわけか。でも D7 って普通は子供を見るチャートだろ？パートナーを見るチャートじゃないじゃん。そうっす。今回は愛そのものではなく、愛が何を生むか、愛の出口を見るために D7 を使います。D7 は自分の生命力や情熱が未来にどう分配されるかを見るチャートとして扱えるんですよ。恋愛のまま保存じゃなくて未来へ渡す形を見るんですね。その通りっす。その6、静かな恐怖。もし愛を何にも変換できなかったらどうなるんだ？ただの消耗で終わります。あの時間は何だったんだと感じる時が人間一番きつい。怖いのは愛が終わることじゃなく、何にも変換されずにお互いの生命力だけを削り合う腐敗に変わることっす。うわ、腐敗かよ。愛は保存に失敗すると執着になります。別れても自分の目が肥えたり生き方が変わったりして変換できていれば、その関係は失敗じゃないんですよ。その7、ジョーティッシュ見解その2。じゃあ具体的に D7 では何を見ればいいんだ？自分の愛が子供に残るのか、作品に残るのか、あるいは誰かの人生を変える言葉や記録として残るのか、その残り方、生命力の継承を見ます。ずっと私を好きでいてと相手を縛るのは不安の害虫なんですね。その通りっす。相手を所有した瞬間に愛は流れを失います。その8、占い。ソニックさんの占いを体験したい方は毎週水曜日の日本時間夜10時から別チャンネルのソニックドラゴルゴで占いライブ配信を行っております。興味があればご参加ください。おう、りのちゃん、今日は何持ってきた？今回の分割図は天才作曲家のモーツァルトになります。出たな、モーツァルト。誰もが知る天才じゃねえか。で、今回のテーマは何なんだ？ D7 という分割図を中心に彼の愛の変換力ランクの鑑定をお願いします。はあ？ D7 だって？それって子供や子孫を見るチャートだろ？じゃあモーツァルトに子供がいたかどうかチェックして終わりじゃねえの？ちょっと専門家呼んでくるわ。私は専門家っす。いやー、チャート全部見ましたけど面白いサンプルっす。ほら見ろ、天才で名曲を山ほど残したんだから、そりゃ S ランクだろ。はい、今回の動画終了。いやいや、早いっす先輩。結論は S ですけど、理由を間違えるとかなり浅い解説になっちゃうんで、ここからが本番っす。理由を間違えるってどういうことだよ。モーツァルトには実際に子供がいました。でも直系の血筋は途絶えてしまったとされているんです。子供はいたのに子孫は続かなかったのか？そうなんです。だから D7 を単に子供や血筋が反映するかどうかだけで見ると、モーツァルトの評価はボロボロになっちゃう。でも彼の音楽は200年以上経った今でも世界中で鳴り響いてますよね。血は続かなかったけど音は残ったわけか。まさにそれっす。占星術の D7 っていうチャートは単に子供がいるかではなく、自分の生命力や愛が未来にどう手渡されたかを見るチャートなんです。手渡す先は血筋、子供だけじゃない。いえ、弟子、技術、そして作品。モーツァルトは自分の全ての生命力を音に変換して未来に残した人なんです。なるほどな。血ではなく音に残した男か。一気に面白くなってきたじゃねえか。で、これがモーツァルトの D7 っす。まず D7 のラグナはヤギ座です。ヤギ座、なんか堅苦しいイメージだな。音楽の天才っぽくないじゃん。そうっす。堅苦しいっす。ヤギ座は構造、形式、長期保存、完成度、つまりモーツァルトの愛や生命力は
ふわっとした一時的な感情で終わらないってことです。ちゃんと完璧な構造、楽譜になって長期保存される形になる性質を持って生まれてるんすよ。感情をただ叫ぶんじゃなくて、後世の人にいつでも再現できる完璧な楽譜にパッケージングしたってことか。じゃあ家庭的な愛はどうなんだ？そこは注意が必要で、彼の愛の保存先は家庭じゃなかったんです。それがはっきり出ているのが五筆のお牛座です。五筆は未来に残すもの、そしてお牛座は音、美しさ、五感だな。そうっす。彼の愛は難しい思想や政治的な権力じゃなく、人間の耳に心地よい音、美しさとして未来に残る配置です。しかもその五筆に海王星と海論があります。海王星と海論、どういう意味だ？海王星は無限の広がり、境界線を溶かす美しさ。海論は傷と癒し、つまり血筋、子供が続かないという痛み、傷があるけれど、それが無限の美しさと癒しの音楽に変換されるという超ドラマチックな配置になってるんですよ。うわぁ、重いけど美しいな。血筋に残せなかった愛のエネルギーが全て音楽の美しさに化けたってわけか。さらに D7 のサソリ座には月、水星、冥王星が集まっています。サソリ座、これまたディープな世界だな。深いです。サソリ座は情念、死と再生、魂に刻まれる記憶。モーツァルトの曲って一見明るくて軽快に聞こえるのに、なぜか胸の奥に刺さって残るじゃないですか。ただのエンタメじゃなくて、人間の深い感情、月や思考、水星をサソリ座の力で限界まで濃縮してるから、聞く人の魂に刺さるんすよ。ただの軽い娯楽の音じゃない。愛が記憶として刻まれるわけだな。そして極めつけは乙女座にある木星と土星。乙女座は緻密な技術、整理整頓、譜面。木星がそれを広げ、土星がガチッと固定して持続させる。つまり感情に任せて天才が即興で弾いて終わりじゃなくて、後世の人間が何百年経っても再現できる緻密な音楽理論と楽譜として完成させる力がここで担保されてるんす。感情を楽譜というシステムに落とし込んだからこそ、200年後の俺たちもモーツァルトを探検できるんだな。愛を未来に手渡す形、それが D7 の正体か。ちなみに本人の基本を表す D1 出生図は獅子座ラグナ。まさに自分を表現する圧倒的な主役。D1 で強烈な表現者として生まれ、 D7 の力でその生命力を完璧な音楽形式に変換して未来へ流した。この流れ、天才プログラマーのコード並みに美しいっす。それでは最終評価のランク付けをお願いします。はい、モーツァルトの愛の変換力査定結果はこちらです。家庭内保存力 B-、子孫継承力 C、作品継承力 S、社会波及力 S、総合評価愛の変換力 S ランク。家庭が B- で子孫が C なのに総合が S ランク。普通の通知表ならありえないけど、モーツァルトなら納得しかねえわ。そうなんす。家庭で愛を温めて子孫を残せなかったら失敗なんていうのはめちゃくちゃ狭い見方っす。モーツァルトの場合は愛の保存先が家庭ではなく人類の財産音楽だったんす。彼の D7 は生命力を音楽構造に変換して未来へ永遠に流し続けるためのチャートだったんすよ。愛には寿命がある。でも変換された愛は永遠に残るか。はい、血筋で残す人、家で残す人、みんなそれぞれ違っていい。そしてモーツァルトは間違いなく音に愛を残した男でした。 OK ディール。
さて、僕戦パートです。りっちゃんです。それはいいですよね、りっちゃんはね。はい、今回はですね、モーツァルトが、死にゆくタイミングで、あれですよね、結構雑に扱ってしまった家族に対してどう思っているかというところです。これがですね、お亡くなりになる時のね、タイミングでこんな感じでしたよ。金運の女神です。金運の女神は信用を確認するカードです。まずこれがですね、手放すのが困難という状況が、そのね、死に間際に、つながってました。そしてその状況は手放すのが困難なのは指示待ちですのですね。とにかくもうあとはもうね、天に召されるカウントダウンというところで、もう死に待ちですね、指示待ちが。そしてこれがね、過去に行っていたことです。家族に対して、音楽を選んでしまったんでね、家族に対してはこんな感じです。バーン。これですよね。順序錯誤。順序を間違えていたんですね。順番を間違えていた。信用です。そして未来はどのような未来が来るのか。お亡くなりになった後こんな未来が来ます。これですよね。不信です。ね。信じられない。信じることができないというところです。信用度がね、家族の信用度が不信になってしまう。そこで、これです。カルマなんです。カルマの問題なんですが、家族に対してこんなカルマでした。ダーン。これですよね。原価計算。あれね、家族の維持費がかかる。しょうがないですよね。そういう、最終的にはね、生活に困窮していたというところなんですけど、そして未来のカルマです。ね、お亡くなりになった後の次に来る未来のカルマ、こうでした。家族に対して。自立評価です。死んでも作品が残ったじゃないですか。そんなんで、残された家族も、ウォルフガング、モーツァルトのね、残したものに支えられたというところでね、そういう状況でした。家族に対してやっぱ接点がなかなかなかったですよね。手放すのが困難。愛情はあったけれども、あれですよ、後回しにしてしまったんです。やっぱここのね、順序錯誤、ね、順序を間違えてしまったというところで、これね、ベストウェイを見ましょう。ベストウェイはこれですよね。順序を把握するべきだった家族に対して。そしてこれですよね。信用を前提にするべきだった。あれですよ。自分が何者か多分家族に伝えてなかったんだと思います。そしてこれですよね。要請行動です。ね、呼ばれたら対応するというところです。そしてこれはね、距離を無視するっていうところですね。たとえ時間がかかってもやるべきだった家族に対して。そしてこれです。ベストウェイってもね、なかなかね、これですよね。で、非依存ですね。家族はね、お互いに依存しない関係でいるというところで、あとはこれですよね。手放しの循環です。なんでモーツァルトが家族に対してどうするべきだったかっていうのを考えるんだったら、信用をね、キープするため、信用をキープするためには、多少自分が何者であるかをちゃんと伝えておけばもうちょっと良かったなっていうところです。はいね、あれ作曲バカのね、生き様だったんではないかというところです。これぐらいは調整してもいいのかなとも思いますけどね。はい、そんな感じです。ソニックさんでした。では、アニメラストスパートお楽しみください。その9、確信。よっしゃ、今回の結論として、愛は永遠じゃない。でも期限があるからこそ今を大事にして次の形へ変換していく。これでいいか？大正解っす。恋人から家族へ、家族から信頼へ、信頼から生き方へ。愛の起源は終わりのサインではなく、次の形への変換サインです。愛は終わる。でも愛が生んだものは未来に渡せるですね。はい、渡し方を間違いないために今回は D7 を使います。そして本気で調べるときは以下のデータを AI に入力してください。D1、D3、D4、D7、D9、D10、D12、D30。よーし、みんなメモったか？結果をコメント欄に書き込んでくれよな。ところでマイコーくん、次回予告なんだけどさ、この番組のシーズン2ってサムネって死ね死ねって押し切る企画じゃん。俺本当に刺されて死んだりしないよな。先輩、刺されるような心当たりあるんですか？いや、ないけどさ、インド先生術でそういう不穏な危険とかわかるわけ？もちろんわかります。
危険がどこから来るかは D8 っす。式を見るんじゃなくて、危険に近づく行動パターンを見るチャートですね。次回も見逃せないな。じゃあ今回はここまでだ。また次回お会いしましょう。See you! チャオバイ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 。タロットソニックドットコム、タロットソニックドットコム、タロットソニックドットコム、ホームページだよ。雑に扱ってはいけない。恋人や家族を雑に扱ってはいけない。胸に手を当てると思い当たることがないこともなかったりするので、今後は雑に扱ってはいけないということをしっかりとキープして生きていきたいと思ったソニックさんです。